はい、皆さん、こんにちは。ゆうたです。本日も長い問題一緒に解いていきたいと思います。2x2 乗プラス 4x プラス2プラス x2 乗プラス 2x プラス1という問題なんですが、まずはですね、共通項をまとめて計算していくと、3x2 乗プラス 6x プラス3という形になります。ここで気づいてほしいんですが、すべてが3の倍数となっているので、3でくくると、3×x2 乗プラス 2x プラス1となります。あとは括弧の中を因数分解することができるので、因数分解してもらうと 3×x プラス1の2乗という風な形になって、こちらが正解となります。ご視聴ありがとうございました。